はいどうもしんです。本日もアークサバイバルアセンディットやっていきます。本日はですね、建築チュートリアルといたしまして、目指せ ASA ビルダー。これだけわかれば大丈夫。建築重要ポイント3選をお送りいたします。アークサバイバルアセンディットになりまして、建築の仕様が一新されました。ASE 時代に比べて難しいテクニックが排除されて、超シンプルな建築となっております。これによって初心者の方でも簡単にすごい建築ができるようになっております。あとは発想次第の問題なんですが、これに関しても動画や写真など紹介されているものを見るだけで簡単に作れるようになっております。まずは誰かの建築を真似して、そのうち自分でも新しい発想ができるようになっていきますので、ぜひ建築いろいろ作ってみていただければと思います。今回新建築仕様のご紹介として一本にまとめると少し長くなってしまいますので、本日ご紹介する重要ポイント、後日ご紹介します新建築仕様建材編と設備編と3部作に分けてご紹介させていただきます。この3つ理解すれば簡単に紹介されているような建築作れるようになりますので、建築に苦手意識持たれている方ほどぜひ見ていただきたいものになっております。本日流れとしては前半初心者向けに超基本的なところから建築についてご紹介させていただきまして、後半重要ポイント3つのご紹介をさせていただきます。基本的なところを分かっているよっていう方はチャプターで飛んでいただければと思います。エンディングで今後の流れについてもご紹介しておりますので、ぜひ最後までご覧いただければと思います。普段ですね、アークについてトラップ動画、建築動画、冒険動画、ニュース速報的な情報発信であったり、チュートリアル、アークストーリーなどアークを楽しむコンテンツをご紹介しております。ちょっとでも面白かったよとか役に立ったよとかございましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、本編どうぞ。ではですね、まず今日始めたよっていう初心者の方でもわかるように基本的なところからご紹介していこうかと思います。まず建築をするためには設計図が必要となります。サバイバー、普通に生活しているとどんどんレベルが上がっていきますので、レベルを上げることにこのエングラムポイントというものが手に入ります。そしてこちらのエングラムのタブ開いていただくと、今もうすでにクリエイティブモードなので全開放されているんですが、エングラムポイントを使ってこのように設計図を開放していくというものになっております。必要なのがポイントとレベル。このレベルを上げていくことによって、このようにエングラム設計図を取得して作れるようになるというものになっております。もちろん作るためにはそれぞれ必要な素材というのも集める必要があります。作りたいエングラム取っていただくと、ここに制作というものがあります。こちらで作っていくことになるんですが、最初はおそらくこういう状態になっています。最初の頃は数が少ないので、比較的簡単に探せるんですけども、後々いっぱいエングラムを取った場合は、こちらのフォルダービューというところを押していただくと、このように各種類ごとにフォルダーに分けてくれます。建材に関しては、この建造物のところですね。各素材ごとに分かれておりますので、木材であれば木材という形で分かれております。看板とかストレージとかも分かれていることになりますので、ここから必要素材を持って作るということになります。この設計図に関してはもう一つ取得する手段がありまして、それがこちら。上空から降りてくる支給品クレート。こちらを開いていただくことによって、ランダムではありますが、建材の設計図を取得する場合があります。こちらを使うことによって、サバイバーの手以外でも作成することができますし、またエングラムポイントを使わずに設計図を取得することができます。またエングラムについては以前ご紹介している動画上げておりますので、ぜひそちらもご確認いただければと思います。建築で使えそうな建材に関してはこのような内容になっております。
詳しくは建材編の方でご紹介させていただきますが、こちらをインベントリーから各スロットに装着していただきます。そして、このようにスロットに番号が振られております。プレイステーションなどの場合は、ここにボタンが割り当てられているということになります。対応のボタンを押していただくと、このようにその建材を設置できるようになります。基本的にはどこにでも設置ができます。ただし、このように土台設置不可と出る場所があります。これはですね、ここにクレートが降りてきます。クレートが降りてくる場所には建築ができないようになっておりますので、一定範囲、このように置けない範囲が発生します。あとは、壊せない建築物などには置けるんですが、拾える石であったり、壊してリソースをゲットできるものに関しては、土台を重ねることができなくなっております。壊せば置けます。もう一つ、オンラインなどでされている場合は、他のトライブが建築した場所から一定範囲は建築ができなくなっております。おおむね向こうの石から今立っているあたりぐらいまでの距離感は設置ができないようになっております。あとは基本的に水中でも陸地でもこういった岩の上でも置くことができます。設置に関しては詳しくは後ほどご紹介させていただきますが、土台ですね、設置するんですが、これは建材によって高さを変えたり、あと回転させたりできるものがあります。おおむね土台や柱ということになります。そして角度を合わせたら設置。これで置くことができます。各建材ごとにスナップして一つ置けば、それに倣って設置することができます。詳しくは後ほどご紹介させていただきます。そして、建材によってにはなるんですが、こちらに出ているように切り替えができるものがあります。スロットの上のところに出てきますので、そこを見ていただければ一目でわかるようになっております。R ボタンで切り替えていくと、壁から扉枠、2種類、両扉枠、窓枠、あと回転扉となっております。その他に E ボタンで表裏を切り替えたり、Q ボタンでスナップ位置を切り替えたりできます。これに関しては、レティクルで合わせている部分で、下のところに出てくる通り、スナップできる場所が数で表示されます。ここでスナップ位置、何箇所スナップしているかもわかるようになっております。ほぼ建築、このスナップで繋がっていくことになりますので、これによって非常に簡単に建築していくことができます。また、この切り替えることによって、とりあえず壁をいっぱい作って、あとそこを扉にするか、普通に壁を張るかなどを後々作るときに考えながら作れるので、何を何枚、扉を何枚とか考えなくてよくなったので、初心者の方でも建築がわかりやすくなっております。もう一つ、置いた建材に関して E ボタンでタクルメニュー出していただくと、解体すると拾うというものがあります。これは後で拾うこともできます。何か設置間違えたりとした場合に、このように拾って置き直すということができます。また、この土台の上に設置されている場合、下の土台として支えている部分を回収することで、まとめて回収することができます。なので、上のものを回収し忘れて、下のものを先に回収してしまっても、すべて回収することができます。ただし、注意点として、このようにダメージが入っている場合に関しては、拾うことができません。修理すれば拾えるようにはなるんですが、これにあたって下の土台を修理する前に回収した場合は、先ほどの木の天井は壊れてしまいます。あくまで回収できる状態のものに関してはまとめて回収できるんですが、そうして回収できない状態のものは破壊されてしまいます。もう一つ、解体することもできるんですが、解体した場合に関しては、建材すべて解体となってしまいます。解体した場合は、必要素材の半分を回収することができます。そしてもう一つ、このように壁を設置している場合、やっぱり別の建材に変えたいとかですね、他のところ建築していて、回収しちゃうと
他のところが潰れてしまう場合などで別のものに変えたいとなったときは、同じものでもできるんですが、このように合わせて張り替えることができます。この場合、解体となってしまいますので、建材半分は返ってくるんですが、回収することはできませんので、ご注意ください。これが建築する上での基本的な部分となります。続いて、ここからは建築をしていく上での重要な要素3つご紹介させていただきます。まず、その3つがこちら、土台判定、スナップ、向きとなります。おおむねこの3つを理解していれば、あとはそれぞれ各建材がどういう建材か分かれば、簡単に ASA の場合は建築していくことができます。少し詳しくご紹介していきますので、ぜひご確認いただければと思います。ではまず土台判定について。アークの建築に関しては、この土台がないとそのまま大地に壁を張ったりとかはできません。この土台があることによって壁などを張っていくことができます。そしてここに天井を張っていくにあたって、ここからは支えがありませんという形で表示が出ます。これが土台判定となります。ASA の場合、この土台から伸ばせるのが3マス。4マス目からは伸ばせなくなります。ちなみに、このように貼った場合、壁から3マスではなくて、この土台の端から3マスになっておりますので、この土台貼っている場合は4マス貼れることになります。これに対して土台を1つ伸ばした場合は、天井もさらに1枚伸ばすことができます。土台の端っこから3マスということになります。そしてこの土台判定持っている建材が、まず土台、そしてこの三角土台、もう一つ柱。土台という名称がついているんですが、この柵土台と同じく切り替えておける支柱に関しては土台判定がありません。このように壁を張ることはできます。ただし土台判定がないので天井を伸ばすことはできないというものになっています。少し勘違いしがちなのでご注意ください。土台判定持っているのはこの3つということになります。なので、もちろんここに柱を足していただくと、ここに土台判定ができるので、天井をここから3枚さらに伸ばせるようになります。ただし、地面についていないと、もちろん土台判定取れないので、ここが外れてしまうと、その先は壊れてしまいます。あくまで一番下まで柱がついている必要があります。もう一つ注意点として、この土台にくっついている場合はもちろん延長されるんですが、くっついていない場所にこのように土台を置いたとしても、土台判定を得ることはできません。あくまでこの天井につながっている状態でないと、土台判定の延長をすることができません。これが分かっていないと、建築上、天井を張っていったり、伸ばしていったり、また天井に限らず階段なども一緒ですので、いろいろ屋根を張ったり、階段張ったりするときも、ここから先張れなくなるということになります。これが土台判定ということになります。続いて、スナップに関して、各建材、スナップという形でつながりがあります。そして、このようにですね、スナップポイントに関しては、このレティクルを合わせている部分で、それぞれ切り替わる場所が変わってきます。数が表示されます。Q ボタンを押すごとに切り替わるということになります。土台に関しては、同じ高さのものと一段下がっている部分のスナップ2箇所あったりするものもあるんですが、この辺はちょっと詳しくは建材の方でご紹介していきます。そして壁を張っていくときもこのようにスナップしていくということになります。先ほどご紹介した通り、このスナップがつながっていないと土台判定も伸びていかないということになります。
そして各建材ごとにそれぞれスナップする場所が違ってきますので、そこもご注意いただければと思います。このレティクルで合わせたところに対してスナップをすることができますので、基本的には他のところにスナップを取られて設置しにくいっていうところもなくなっておりますので、かなりシンプルに建材を設置していくことができます。逆にこのスナップがしっかりしていることによって建築やりやすくもなったんですが、逆に小技的な少しずらしてとかの建築ができなくなっております。なので、おおむね作られているものに関しては全部このスナップで接続して作っていくことになりますので、いろいろおしゃれに作られているものに関しても初心者の方でも同じように作ることができます。スナップなんですが、土台に対して柱のスナップはこのように角と真ん中置けるんですが、このまま横にスナップしておくっていうことはできません。そして柱置いているところに対してこれにスナップして土台を置くっていうこともできません。柱は土台にスナップして上に置くことはできるんですが、柱にスナップして土台を置くっていうことはできなくなっておりますので、ご注意ください。また、スナップに関しては、このように設備にもスナップが存在しております。ただし、下に出ている通り、Q ボタン長押しでスナップを解除することができます。これで自由に置けるようになりますので、設備を合わせて設置することができます。そして、これで出ている通り、スナップボタンでこのように回転させたりもできるんですが、斜めにこのように壁に合わせた場合は壁にピタッと合うようになってます。ちょっとスナップとは別なお話になるので、詳しくは設備のところでご紹介しますね。もちろん、もう一度 Q ボタン長押しにすれば、このようにスナップして設置することができるようになります。これもですね、なぜかスナップ交互になるんですけど、作業台の場合、ここはなぜかよくわかりません。スナップ外して順番に置いていただくといいかと思います。以前ご紹介した柱スナップの積み重ねテクニックなんですが、これも柱のスナップを応用した設置ということになっているんですが、これに関しては少し特殊ですので、詳しくは以前ご紹介の動画をご確認いただければと思います。続いて、向きについてなんですが、建材このように見た目どの向きからでも一緒なので、向きわかりづらいんですが、それでも向きはあります。一番わかりやすいのが柱と三角天井なんですが、この向きに置きました。柱に垂直に刺さっていると思うんですが、スナップ3箇所になっておりまして、残り2箇所は角につきます。この3つのスナップポイントがあるんですが、向きを間違えると斜めにつくことになります。この向きを間違っていると思い通りの位置に三角天井をつけたりとかできなくなってきますので、ご注意いただく必要があります。この向き、もう一つ注意点がありまして、先ほどのように土台にスナップをして柱を置く場合なんですが、この向きに設置した場合、三角天井はこのようにつきます。同じようにこっち向きに柱を設置した場合、三角天井、垂直につくのはこの向きになります。これなぜかっていうと、この土台をこっち向きに設置したからです。土台の向きがこの向きになっているので、それにスナップして柱を置いたものは同じ向きでスナップしていきますので、柱をこの向きに置いたのと同じ向きで刺さります。なので、その建築の建材の向きはすべて最初に置いた土台の向きに影響して、そのスナップ元の向きが影響しますので、その場で置くというよりは最初の建材に対しての向きを注意しないと思い通り三角天井が置けないということになります。今回わかりやすく三角天井でお話ししておりますが、その他にも建材で出てきますので、この辺うまくいかない場合は、向きを考えて最初の部分から設置しないといけない場合があります。
そこはちょっとだけ慣れの部分になりますが、何回か作ればすぐ慣れるかと思いますので、ご安心いただければと思います。今はこの建材に対して向きがあるんだなっていうところを覚えておいていただければ大丈夫です。はい、ではいかがでしたでしょうか。本日はですね、建築チュートリアルといたしまして、目指せ ASA ビルダー建築重要ポイント3選をお送りいたしました。今回ご紹介したこの3つのポイントを押さえていただいて、いろいろ紹介されている建築ご自身の手で作ってみていただいて、建築に興味を持っていただければ嬉しいです。今後3部作として各建材についてと各設備について詳しくご紹介させていただきますので、ここまで分かればどんな建築でも簡単に作れるようになりますので、そちらもご覧いただければと思います。また今後ですね、建築に関してもその他に建築上限であったり、あとカスタムコスメ、建材のデコレーションがいっぱい増えておりますので、その辺もどこかのタイミングでご紹介していこうかと思っておりますので、お楽しみにお待ちいただければと思います。では本日は以上となります。アークについて困ったことがあれば、ここのチャンネルに来れば解決できるチャンネルを目指して頑張っておりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。応援したいよっていう方はメンバー登録もよろしくお願いいたします。その他、Twitter や Discord などアークに関わる情報発信、コミュニティなども行っておりますので、詳しくは説明欄ご確認いただければと思います。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。